よろしくお願いします。どうもレゴラジです。今回はですね、超おすすめな大人レゴモジュラービルディングコレクション2007から2022と書いてあるんですけどね、今一番私ハマっておりますこの建物シリーズですね。建物のね大人レゴ2000ピースとかね3000ピースの超大型な建物になるんですけど、これまあ高いんですよね、めっちゃ。でね、なかなか簡単には買えないんですけど、まあ、よーくね考えてみると1年に1セット発売されてるんですよね、このシリーズで。で、過去に遡って買おうとするとちょっと高くてね、もう廃盤になってるんでね、ほとんど買いにくいんですけど、まあ、一応ちょっと振り返ってみようかなと思って、今回はこちらをお届けしたいと思います。とその前にね、ぜひともチャンネル登録&高評価よろしくお願いいたします。それでは行きましょう。まずはこちら、レゴクリエイターのカフェコーナー、製品番号10182で、ピース数は2056、ミニフィグは3体のセットになってますね。これね、今ね、Amazon チェックしたら売り切れ、現在は取り扱いできませんになってますね。これね、実はね、レゴラジね、持ってたんですよ。駿河屋でね、2万だか3万、2万しなかったと思ったかな。2万ぐらいで買ってね、ちょっと前にね、ツイートでね、過去にこんなの買いましたっていうのを紹介したんですけどね、これもね、今買おうとするとね、未開封だと10万超えは当たり前のセットになってるんでね、もしね、5万ぐらいでね、見かけたら、まあ、それは買いの価格ですね。で、全く見かけないわけではないので、まあ、中古でね、未開封とか、あとはね、組み立て済みでバラしてあるとか、そういうのだったらね、ネット見てると結構ちょくちょく見つかります。どうしても欲しいという方はね、そういうとこで、見つけるしかないのかな。ブリリンで見てもいいんですけどね、ブリリンもすごい値段になってますね。続きましては2009年発売の、レゴクリエイターグリーングローサーですね。製品番号が10185、ピース数は2352ピースとなっております。ミニフィグは4体ですね。この頃はね、まだミニフィグ少なかったのかな、まあ4体でも十分なんですけどね。で、2008年ということで、こちらもだいぶ古いセットなので、Amazon で見てみると、うわこれやばいですね。12万円で Amazon ではついてますね。あ、しかもこれ Amazon は組み立てたものをバラしているとかなってますね。まあ他、まあ10万はしないかな、見た感じいろいろあちこち。でもまあそれぐらいの値段、これもなかなかもう買えないですよね。まあ、5万で未開封なら買ってもいいかなって感じかな、これも。でもとにかく欲しいんだよな、これ。これさっきのなんだっけ、カフェコーナーよりもね、かっこいいと思うんですよね。続きまして、こちらも2007年発売ですね。レゴファクトリーって、これなんかあれなんだよね、なんか特別なやつなんだよね。これもね、駿河屋で昔中古で買ったことがあります。あ、ちょっとググりました。これレゴファンが考えたやつなんだ。レゴアイデアみたいなやつだったんですね。で、これはね、もうめっちゃ高くなっちゃってんで、とんでもないんだよね。1248ピースのミニフィグ3体で、ブリリンだとね、新品で35万とかだよね。アマゾンとかもね、確か10万とか20万でね、出品されてんの見たことあるんでね。これがね、一番高いやつじゃないかな、モジュラービルディングシリーズではね。続きましては、ファイヤーブリゲード。製品番号10197で、ピース数が2271ピースとなっております。すごいね。ミニフィグはこちらも4体。2009年の発売のセットですね。こちらはね、1930年代の消防署を再現したセットだそうです。これいいよね。他にもさ、いろいろ入ってんだよね。消防署とかね。消防車か。このレトロな感じの消防車も最高にかっこいいな。これも欲しいな。次はグランドデパートメント、製品番号10211で、ピース数は2182ピース。ミニフィグはこちらは7体も入ってる。あ、これ一気に増えましたね。2010年の発売ですね。
グランドデパートメントって書いてあるんだけど、英語はグランドエンポリン、レンポリ、エンポリウムってデパートのことなのかな？よくわかんないけどね。まあでもお店だよね。ショップって書いてあるしね。このあたりからなんかちょっと、このあたり、いや、前もそうか。いや、ちょっと何言いたいかわかんなくなっちゃったから、まあ次行きますね。続きまして、ペットショップですね。2011年発売で、製品番号10218。ピース数は2016のミニフィグが4体。あ、ピース数は2014か。え？ミニフィグが4体か。ああ、失礼しました。もう一回言います。ピース数は2014でミニフィグが4体。これはね、まだね、アマゾンとかでも買えるんだよね。あ、でもアマゾンは4万か。これね、結構たまにチェックするんですけど、ブリックルさんもね、売ってて36,800円ですね。ここが安いかもしれない。次は製品番号10224のタウンホールですね。ピース数が2766ピースで、ミニフィグがこれまたいっぱい入ってる。8体も入ってますね。タウンホールってなんだろうな。でもこれミニフィグ、結婚式のミニフィグなんだよな。教会とかじゃないよね、タウンホールってね。タウンホールってなんだろう。タウンワーク的。ググりました。タウンホールはもともと町役場、市庁舎の意味であるが、人々、市民が集まる多目的ホールを意味することもある、だそうです。ウィキペディアより。大変勉強になるチャンネルですね。続きましては2013年発売のパレスシネマとなっております。製品番号は10232で、ピース数が2196ピース。ミニフィグはいっぱい入ってんのかな、これ6体か。あ、ちょっと減ったね、前回より。あ、ちなみにミニモジュラーセットは飛ばしました。つうことでね、これもね、かっこいいんだよな。パッケージがね、ちょっと夜になっててね、またイメージが変わった感じになるんだけどね。この黒いね、車がね、なんつんだっけ、このかっこいいね、VIP な感じの車。で、入り口も VIP な人を迎える人みたいな感じのね、人が立っててね。なんかちょっとこれまでのモジュラーシリーズに一緒に並べて合うのかな、という感じはちょっとするけどね。でもこれはこれでかっこいいセットだと思います。ちなみにね、これもうん十万だね。買おうとする。あ、そんなことない。アマゾン。あ、ブリックルさんじゃん、これ。アマゾン42,800円で売ってますね。買おうかな、これ。続きましては2014年発売のパリのレストラン。製品番号が10243で、ピース数がこれはいくら2449ピースのミニフィグが5体となっております。これもね、アマゾンでまあいろいろなんか販売ページがいっぱい出ちゃってるんだけど、並行輸入品でもまあ5万切ってますね。国内にある在庫でも55,000円だから、すぐ届く感じだな。これもそこまでまだ高くはなってないね。ただもうね、もう間もなく10年前の商品になるんで、まあ絶対に値段は上がるよね。で、パリのレストラン、なんだろう、一緒に並べて大丈夫なのかな。とでもね、並べちゃえばかっこよくなるんだろうね。そしてこちらは探偵事務所、2015年発売ですね。ピース数が2262ピースで、ミニフィグが6体入ったセットになってます。国内だとね、アマゾン59,000円といった感じですね。ブリリンで買おうと思っても、まあ未開封だと同じぐらいかな。もうちょい安く買えるか。あー、でも高いか。やっぱりね、こういうセットはね、輸入で買うより国内に在庫持ってる人ね、そういうところからね、ちょっと割高で買った方が、まあ少しは安く買えるのかな。あと待たないでいいしね。まあとにかくね、もう廃盤品のレゴはね、少しでも安く買いたいんであれば、まあ中古をね、メルカリとかアマゾンもそうだけど、まめにチェックするしかないですよね。こちらは2016年発売のブリックバンク、まあレンガの銀行ですかね。
これも人気なんだよな。2360ピースプラスミニフィグ5体ということでね、アマゾンも高いな、これ。59,000円？あ、違うね。10万だ。10万。ブリックリンクで見てみても、未開封だと、61,000円プラス。これはイギリスからだからね。まあ、7、8万はそんなしねえか。いくらだっけ？ 5,000 ぐらい届くのかね。よくわかんないんだ。使ったことないから。でもまあ、そんなに安く買えるセットではないですね、これも。でもかっこいいな。銀行だってかっこいい。色がいいよね。こちらはダウンタウンディナー、2018年発売。もう最近になるのかな。これも安く買えるかなと思ったらそうでもないですね。ちょっともう高くなっちゃってますね。これはね、なんかちょっと最近っぽい建物に見えるのは気のせいかな。で、ピース数は2454のミニフィグ6、まあ、実際のところ2480ピースって感じですね。これも5万ぐらいになっちゃってますね。でもこのピンクの車かわいいな。これ欲しいな。こちらはね、先日っつっても先々月ぐらいか、組み立てながらライブした商品になります。これは持ってるやつね。レゴクリエイターエキスパートコーナーガレージ、かっこ街角のガレージ、うん、これかっこいいんだよな。詳しくはね、ライブ配信で動画組み立てた動画あるのでね、細かく見ていただけるとありがたいね。2019年発売の2569ピースでミニフィグが6体。あ、これもね、まあ、これをね、組み立て始めてからこのシリーズね、また欲しくなってね、買い漁ってるんだけどね、なかなかどれもね、2万3万超えだから気軽には買えないんだけど、組み立ててね、これね、並べてね、今いい感じになってきてるんですよ。まだね、いっぱい並んでないんだけどね、これいっぱい並べたらね、写真撮ったり動画にしたりしたいと思ってるので、ぜひともお楽しみに。で、次レゴラジがね、買おうと思ってるやつがこちら、町の本屋さん、製品番号1270で、これもね、発売は2020年か、2504ピースとなっております。ミニフィグの数は5体。あー、5体か。まあいいですよね。まあもちろん本が大好きなレゴラジなのでね、本とレゴのコラボレーションはもうこれ買うしかないですね。で、これもね、一緒に並べることができるんでね、今作ってるやつと前作ったやつとこれをね、一緒に並べたいんだよな。早く、今やってんの組み立てたらもうすぐにでも買いに行きたい。で、次は、警察署ですね。これもね、組み立てたライブがあるのでね、ぜひとも見ていただきたいんですけど、発売されたのは2021年、去年の製品で、ピース数は2923ピースとなっております。製品番号は10278。これもね、値上げしてしまった商品なんでね、レゴなんでね、しょうがないですよね。24,200円で今アマゾンでは売ってますね。これ買っていい値段じゃんね。このぐらいになったらレゴストア 23,800 円だっけ。もうちょっとしたような気もするな。さっきの本屋さんもね、21,000 円でアマゾン売ってたんで、これ多分買い時だと思うな。多分高すぎて売れてないんじゃないかな、今。下がるかな。でもこういうね、まあこういうアマゾンとかね、いろんな出品者さんがいるとこで見るのいいかもしんない。で、アマゾンが下がってればメルカリとかもっと安くなってる可能性もあるんでね。いやー、もうまめにチェックするしかないですね。そして最後になります。今年発売、2022年発売の、レゴエキスパートブティックホテル、製品番号10297、ピース数は3066となっております。ミニフィグは7体。こちらね、今ね、レゴラジライブで組み立ててる途中なんですよ。ぜひともね、これ見ていただいた方、ぜひ遊びに来ていただきたいんですけど、もう間もなく完成かな。今3階の部分に取り掛かったところなんですよ。この上のね、緑っぽいライン、なんとかグリーンみたいなね、なんとかグリーンみたいな、ここの部分をちょうど今組み立ててるとこです。ぜひともね、お時間合えばね、ライブ配信で遊びに来ていただいて、チャットなんかしたりね、ボイスチャットもご用意して待ってますので、ぜひともお越しください。まあ、まだ途中だけど、すごいよ、これも。これもとんでもなくいいセットです。
ぜひ買ってほしいな。これいろんな人に買ってほしい、これ。ということで今回はね、駆け足でしたけど、モジュラービルディングシリーズ、かっこいい大人レゴの建物シリーズの紹介だったんですけどね、これいいでしょう、欲しくなるでしょう。でもね、1個買うとね、もう1個欲しくなるので、もう1個買うともう1個欲しくなるんでね、置く場所とね、お金に余裕がある方はぜひおすすめなんですけどね、本当にかっこいい、とにかくかっこいい、もうね、それ以外なんでもない。 あとね、組み立ても楽しいですよ。組み立てもね、やっぱね、3000ピースとかになってくるとね、やりがいがあるっていうかね、組んでる時にもね、勉強にもなるし、あ、こんなのあるんだとかね、あと完成してから中の見えない部分、よく見ないと見えない部分とかもね、細かく作られてるのでね、本当にこのシリーズはおすすめとなっております。最後にはなりましたけどね、動画への高評価、あともしよければチャンネル登録ね、もしよければですよ、チャンネル登録と、あとね、もしよければライブ配信の方にもね、遊びに来ていただけるとありがたいです。ということで本日も長時間ご視聴ありがとうございました。おつらじ